はい、こちらには本日ジャスダックから東証2部銘柄へと市場変更になりました証券コード3221、ヨシックスの代表取締役社長吉岡正成さんにおいでいただいています。吉岡さん、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。おめでとうございます。はい、ありがとうございます。東証本則市場で2部銘柄ということになりました。はい、新しいステージに立ってどんなお気持ちですか。はい、なんて言いましょうか、身の引き締まる思いです。お、はい、まあ、さらに一段とですね、事業拡大に向けて頑張っていただきたいというふうに思います。はい、まあ、そのヨシックスなんですが、はい、まあ、どんな会社なのか、はい、ここからご紹介いただきたいなというふうに思います。はい、まずここにですね、簡単なメモをご用意いただいたんですけれども、名古屋発の低価格高品質な居酒屋チェーン、はい、出店が田舎戦略、お店作りは老舗理論、はい、そしてさらにリスクヘッジ経営も重視なさっていて、はい、まあ、事業規模も 急速に拡大しているという、はい、そんな今会社ですよね。はい、ここに写真も用いていただきましてですね、店舗数は今、はい、現在186ですか。はい、一応ですね、主力業態ご紹介いただけますでしょうか。はい、主力はですね、屋台寿司いう寿司居酒屋です。これが一番店舗数で多いんですけども、9月の末で、104店舗、はい、で次に均一居酒屋のニパチいう業態なんですが、これが63店舗。ニパチって280円ですね。はい、そうです。280円の均一居酒屋、コストパフォーマンスをものすごく良くしてですね、出店やっております。西日本を中心に当社がこれのリーディングカンパニーです。あ、そうなんですか。はい、それともう一つがですね、はい、屋台やお好み焼き、鉄板焼きの居酒屋、はい、それと銭湯焼肉元気いうですね、実験店をしております。はい、で元々私が建築会社出身なものですから。そうなんですね。元々建築会社を起こして、その後に1998年に世界業態に入ってきたという会社ですので、はい、当社の中にですね、建築部門のが施工部門がぐっと未だに根付いてます。あ、そうなんですか。はい、そういう特徴の会社です。建築事業もやってらっしゃる。はい、まあ、その意味ではお店を比較的低廉低コストで作ることができると。そうですね。いう、そういうことも、まあ、そうですね、全体としてコスト低下につながってるんでしょうね。はい、お客様、私どもはですね、要するにクライアントは誰か言ったら自分のところなんですよね。施工するクライアント。そうですね。はい、クライアントが自分のところだから、要するに最終エンドユーザー、お客様の満足する店を作ればいいんですよ。あ、そういうことですね。それだけを考えるいう、はい、そういう形ですね。はい、それも飲みつけには非常に香ばしいお店を作っていただいたということですね。ありがとうございます。はい、今お話に出てました、まずお店を出す際の田舎戦略というのは、はい、具体的にどんな戦略なんでしょうか。はい、これはですね、出店戦略なんですけども、私どもの、はい、要するに大都市の主要都市の中心街に店を持っていくんじゃなくてですね、田舎の1万人以上の駅の、はい、また従業員の雇用が可能な地域、うん、そういう2等地3等地にね、店を出していくというのがですね、はい、田舎戦略です。また、東海道山陽九州新幹線沿い、はい、そちらの方のシャッター通りの田舎に店を出していくというのが私どもの田舎戦略。シャッター通りにあえて店を出していくということですか。要するに地域に根付いたですね、後ほどもまた言いますけども、老舗理論いう理論があるんですよね。はい、その老舗理論に基づいて地域に根付いた、そういうふうな店作り。で、老舗とはこれはもう店舗理論なんですけども、うん、要するに昔からある地域に好かれる、うん、皆さんに愛される店作りということですね。はい、うん、で、大体老舗言うたらですね、大体個人店が多いんですよ。もともとそうですよね。そうですね。はい、そのような個人店の、うん、と要するにバッティングしない、うん、要するに個人店というのをいいところを取りながらですね、またこう出店やっていく、チェーン店のいいところも取って、そういうふうないいとこ取りをやっていってですね、要するに地域の地元の店と、はい、でチェーン店の大手とも競合せずに地域一番店を目指すと、うん、はい、でまたその地域の事業活動を通じてですね、地域再生にも貢献していきたいというのが私どもの考えです。で、地元から雇用、地元に雇用を生み出すということなんですね。はいはい、それが、まあ、地域の再生にも貢献していくということですか。はい、
今お話に出てました老舗理論というのをですね、はい、改めて、整理していただけますか、これ、はい、要するに先ほど言いましたように老舗とは、はい、地域のお客様に好かれる昔からあるお店というのがこうそういうふうな定義をしましてですね、はい、要するに個人店の居心地の良さとかですね、はい、要するに手作り感ということですね、はい、それとやはりその大きい店じゃなくて中小型店舗、パッと見てですね、お客さんがワイワイガイガイスッと入ってるようなこじんまりやった店、それと現地雇用、現地で調達するというそういうふうな個人店のいいところですね。それとチェーン店、大型チェーンの気軽に入れる明瞭会計ですね。要するにここに入ったら寿司屋なんてこう何も取られるかわからないんじゃなくて、あ、ここ行ったらこれぐらいの値段で食べれるなという明瞭会計と、それと大企業の持つシステム統制、システム統制ですね、それとやはり教育制度ですね、そういうもののいいところを取ると、いいところ取りをすることによってですね、地域に密着して、で地域ににぎわいを取り戻していくというのが私どもの老舗理論です。老舗理論、はい、ありました。まあ、その店田舎戦略、老舗理論、はい、そして同時に、リスクヘッジもこれは考えていかなきゃいけないですよね。はい、そうですね。私はこの居酒屋業態に入ったのがですね、1998年なんですよね。でその前に1995年に阪神淡路大震災というのがあったんですよ。で言葉聞いていただいたら分かるように、もともと私大阪出身なんですよね。で阪神館に友達もたくさんいてるんですわ、その大震災の後にものすごくみんな苦労したんですよ、はい、で98年に店を出した、その時に、よく売れて僕も店舗展開を加速しようという時にですね、実際の話、今東海地区いうのは現実に日本で一番地震がいつ発生してもおかしくないいう地域なんです。はい、そう言われてますね、はい、でそこに今地震来たらどないでしょう、会社がおかしくなっちゃう、はい、いうことですね。いち早く東京大阪に、店を出したんですよ。あ、で人材を分散したんですよね、はい、だからその時に愛知県でやってれば、はい、もっと早く大きい会社になれたと思うんですよ、うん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 、しかし、社員を分散することによってその時はちょっと足踏みしましたけども、ほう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 、そのおかげでですね、今現在各事業部ができて、関東から九州まで面で抑えるようにきっちりと今もこの地点で、もう面で抑えてるということですね。まあ、地域の分散を図ることでリスクヘッジをかけていると、はい、リスクヘッジすることによって今強固な体質作りができたというふうに思ってます。そういうことですか、はい、事業の方は順調に拡大していますね、はい、それでも、はい、本当に、ここに今お預かりしてますのが、これは2、4、6、過去7期間のですね、はい、売上高の推移、はい、そして、今16年3月期の売上の見通し、順調に拡大していますよね、はいはい、まあ、この間いろいろありましたけれども、はい、出店が順調でということですか、はい、既存店の伸びもいいようですよね。私どもですね、リーマンショックが起きた後もですね、はい、ずっと売り上げ伸びてるんですよね。店舗数も伸びてるんです、はい、でまた潮目が変わりまして、アベノミクスになった、はい、その時にどれになったかというと、また売り上げが伸びてるんですよ、ね、だから要するに不況の地域ででもできる業態、はい、これがニパチなんです。ニパチ、あ、そうですね、はい、で後継ぎになってきたらやっぱり寿司売れるんですよね、高齢なんかですけど、そういうような業態をまんべんなく持ってるというのが私どもの特徴ですね、はい、またそういうふうにすることによってですね、右の図見ていただいたら分かるんですけども、はい、こちらには利益率ですね、はい、売上高系列の利益率、まあ、そうですね、赤字以外の19社の平均なんですけども、はい、上場企業居酒屋の平均よりうちの場合かなり高いです。この第2クォーターにおいてはですね、11.6% の経常利益を上げているというのが私どもの特徴です。きっちりと収益を確保しているということですね、はいはい、そして、大事なお話です、今後の事業計画、ね、はい、そうですね、先ほども田舎戦略老舗理論でも話しましたようにですね、はい、今現在15年3月期というのは九州、関西、はい、中部、関東で4事業部でした、はい、その前は3事業部だったんですね、
で地域分散やって今事業部がまんべんなくできてますんで、うん、今産業事業部もこの4月に立ち上がりまして、はい、関東第2、はい、第3事業部にするべく準備室カウントも設けております。あ、そうですか。で7事業部体制に向けたですね、順調なこう形をもう構築やってきてるということですね、はい。で私ども直営店方式で展開しておりますので、うん、急に一つの事業部で5件も10件も出すといったら難しいんですよ。あ、そういうことでしょうか。私どもがやってるのは今、はい、要するに、まあ、1事業部2ヶ月に1店舗、そうなんですか。人を育てて店を出していくには事業部がたくさんあった方がいい、うんうん、いい。無理せずに企業を伸ばせるいうこういう形を考えております。はい。前期は4事業部、そして今期はもうすでに7事業部体制に配置されたということですね。はい。それでもじゃあ具体的に今後お店どのぐらい伸ばしていくのということなんですけども、今先ほどの田舎戦略地域において、はい、私どもの独自の計算なんですけども、3000店舗以上の店ができるんですよね。そこにできるだけ早い時期に500店舗まで持っていきたいというのが私どもの考え方です。はい。ここの表のようにまんべんなく、うん、東海道、山陽、九州新幹線沿い、また香川、はい、愛媛、四国の方もちょっと事業部の中に、山陽事業部の方に入れましたので、この地域において、ね、はい、500店舗体制できるだけ早い時期に持っていきたいというのが私どもの考え方です。現在186店舗、はい、それを500店舗まで できるだけ早い時期に持っていかれると、はい。まあ、年内にもう200店舗は十分可能な状態になっておりますので、300店舗、500店舗まではいち早く持っていけるように思っております。楽しみですね。はい、ありがとうございます。最後にでメッセージをですね、はい、投資家の皆さんにお伝えください。はい、ありがとうございます。株主の皆様はじめお客様、協力業者の皆さん、お取引先の皆さん、日頃のご支援誠にありがとうございます。今後とも皆様のご期待に添えますように、また一部にできるだけ早く行けるように社員一同一生懸命頑張りますのでよろしくお願いします。どうもありがとうございました。はい、ヨシックスの吉岡社長においていただきました。どうもありがとうございました。ありがとうございました。